天理よろず相談所医学研究所の吹春と申します。本日はこのような機会を与えていただきありがとうございます。よろしくお願いいたします。私の所属する公益財団法人天理よろず相談所は奈良県天理市にあり、医療医学部門として天理よろず相談所715床27診療科と医学研究所第1から8研究室、病理部門から構成されています。天理医学企業は、天理よろず相談所病院及び医学研究所の機関誌として、1998年に創刊されました。和文と英文の混合誌で、和文論文には英文の、英文論文には和文の書誌、小録を掲載しています。創刊当初から外部査読システムを採用しています。ベイステージの搭載は2013年からです。本誌は天理よろず相談所の関係者だけでなく、研究者、医療者から論文を募集しています。天理学企業編集室は、天理学研究所副所長の編集委員長と、編集委員の医師8名と、編集部員の3名で構成されています。ここで自己紹介をさせていただきます。2022年に前任者の退職に伴い、一般事務より配属されました。編集や XML の経験、知識は全くなく、ワードを初歩的に扱える程度でした。紙面作成のために初めて Adobe InDesign を使い始めました。そして今年、全文 XML 作成ツールを利用して、XML 作成に挑戦し始めました。本誌における全文 XML 化への歴史についてお話しします。2013年から J ステージに搭載されました。当初は書誌 XML での搭載です。2021年から編集委員長の指示にて、全文 XML 搭載を開始しました。この年から2023年までの XML 作成は外部へ委託しています。2024年から全文 XML 作成ツールを利用して、当編集部員による XML の作成を始めました。編集委員長の全文 XML 化への思いです。海外の主たるオンラインジャーナルは HTML 搭載が標準で PDF のみの搭載はほとんど見られないということでした。HTML 搭載は各出版社が工夫を凝らしていて閲覧が容易であると感じられました。それらのことから海外でも見てもらえるよう国際標準で搭載するべきとの思いです。当編集室における全文 XML 作成の流れを紹介します。論文採用後、インデザインで紙面を作成します。続いて、ワードのテンプレートを使用して、全文 XML 用の原稿を作成します。はじめに、テンプレートにタイトルや見出しなど、あらかじめ設定されたスタイルに対応する文字を貼り付けていきます。次に図はインデザインと同じ図を使用します。表につきましては、初心者には XML 化が難しいため、当編集室では PDF から切り抜き、図と同様に扱っています。それらをワードの該当箇所に挿入します。続いて、引用文献、図表にブックマークを挿入し、本文中の引用箇所にリンクをつけます。これでワード原稿が完成です。続いて、全文 XML 作成ツールを使用していきます。はじめに、ワード原稿を XML に変換させます。次に、書誌事項を入力していきます。続けて、検証でエラーを確認し、XML を修正します。図表のラベルやキャプションの設定をします。図は大きすぎる場合が多く、リサイズして差し替えます。
インデザインで作成した PDF に差し替えます。電子付録がある場合は追加します。以上の作業をプレビューで確認しながら行い完成させます。完成後エクスポートします。ZIP ファイルで書き出されます。ZIP ファイルを JStage 搭載システムへアップロードします。プレビューにて確認し、不備があれば作成ツールまで戻って修正、再アップロードします。構成を外部へ委託し、完成、公開へとなります。XML 作成での自身の課題と問題点を述べたいと思います。冊子体のレイアウトはインデザインで作成していますが、XML 用原稿を別途作成する必要があります。次に原稿を変換したときが完全版ではないことです。XML 修正が必須で、XML 上でないと設定できないこともあります。特に引用文献はタグの設定が細かく、エラーが必ずと言っていいほど出ます。検証でエラーが出た場合、理由が表示されるのですが、知識不足がゆえに理解できないことがあります。また、タグが不十分であっても、エラーが出ないことがあります。この場合、不備に気づくことができません。このような知識不足を補うために、外部委託事業者による構成が必要です。本誌における JATS 準拠、全文 XML のメリットを述べたいと思います。JATS とは、ジャーナルに特化したタグセットを定義されたもので、世界中の学術誌出版社で利用されています。XML によって文章が構造化されて、コンピューターに読んでもらえるようになり、検索精度が大きく向上されることで、閲覧数の増加が期待されます。全文 HTML 効果によって、モバイル端末からも閲覧しやすくなり、また、ブラウザの翻訳機能が利用でき、言語が異なる方にも読んでもらえる可能性が上がります。全文 XML 化したことによる本誌の変化について述べたいと思います。こちらは上位5つの国別のアクセス数です。2019年から2023年を表示しています。左の縦軸が日本の、右の縦軸がその他の国のアクセス数です。日本とアメリカで8倍ほどの差があります。英文の論文であっても海外からのアクセスが少ないことが課題です。アクセス数としては、全文 XML を搭載した2021年以降、海外も含め増加しています。こちらは HTML 公開の記事別アクセス数の上位10記事です。期間は2021年7月から今年の6月までです。PDF と HTML を比較し、多い方を赤字で表示しています。HTML のアクセス数の方が多い記事が目立ちます。こちらは JStage のダッシュボード機能を利用したグラフで、記事別のアクセス数です。今年の5月から7月を表示しています。青は HTML。紫は PDF、赤は書誌のアクセス数です。この記事は各数に大きな差はありません。次に PDF の割合が高い記事を表示します。医学統計に関する解説論文です。推測ですが、キーになる表が大きく、端末の画面では見づらいため、PDF を印刷しているのではないかと思われます。次に HTML の割合が高い記事を表示します。E. マルトリンパ氏の創設論文です。こちらは図が多く、表は簡易で端末画面からでも理解しやすかったです。表の作成においては、執筆段階で HTML を意識することが必要かもしれません。まとめです。本誌における全文 XML 化への取り組みを紹介いたしました。JATS XML 搭載によって全世界に向けて公開し、アクセス数は増加しましたが、
海外からのアクセスが少ないことが課題です。初心者なりに全文 XML 作成ツールを利用していますが、現段階ではプロのチェックが必要です。そんな初心者といたしましては、XML の知識が少なくても完成できるツールがあればと思っています。以上です。ご清聴いただきありがとうございました。